ディオミュージックエクスチェンジチャンネルをご覧の皆さん、ニュースティックです。ようぞ。今日はね、初めてディオミュージックエクスチェンジでニュースピーク出演したということで、どうでしたか？楽しかった。楽しかった ね、 楽しかったね。なんか雰囲気面白い。ステージがめっちゃ、あの、俺らに合ってるというか、俺ら自分で言うのもあれだけど、いやいや、なんか楽しかったよ。なんかやってて自然体になるというか、めちゃくちゃいいライブハウスだったんで、めっちゃこれから出ていきたいなって、本当ですか、出ます。でちょっとトークテーマがありまして、間もなく夏も終わりですが、この夏の思い出、なんか夏の思い出あれあるよ。何？このもう今日、うん、ケバブ食べてて T シャツ汚れた。汚ねえな。そう、こう T シャツ汚れた。子供みたいなワンパック T シャツになっちゃった。なんか大盛り入れてくれたからさ、食べてたらさ、ポロポロ落ちるんだよ。確かに。それな、弱くない？夏の思い出。夏の思い出か、8月30日誕生日だった時に、うん、あの館山に3日アウェイしようと思ったんだよ、あの東京から、うんうん、でちょうど台風来てて、うん、Airbnb のプランキャンセルになって、家で3日めっちゃ掃除した思い出があります。誕生日にもういい、ね、めっちゃ掃除した。いいじゃん、汚いから、うん、そうです。嘘です。綺麗綺麗綺麗だけど、良かったじゃん、綺麗。そういうチャンス、ケバブがね、チャンスあってよかった。良かった、良かった、いつも汚いから。ケバブだろ。ケバブがいろんなところに飛び散ってるから。確かに。本当は、うん、その例は俺はね、あの誕生日8月30で、俺17。夏はね、夏休み、誕生日でインドネシアに行ってきました。おお。そう、インドネシアで、なんかレストランみたいなとこで、知らんインドネシア人とかアメリカ人とか3、40人の人に生バンドで3分間ハッピーバースデーを歌われて、めっちゃしんどかった。めっちゃしんどかった。なんかめっちゃ盛り上げて3分えらいもんで、あの動きがライブの時と一緒だった。そうそう。めっちゃ盛り上がった。ライブより盛り上がったっていういい思い出がありました。はい、告知。告知、はい。7月にですね、ニュースピークっていう、セルフタイトルのアルバムを出しまして、それのリリースツアーということで、東名阪もあるんですが、うん、12月8日日曜日ですね、うん、オーウエストでワンマンがあるので、すぐそこですね、ぜひ遊びに来てほしいなと思ってるので、見てるよ。見てるよ。よろしくお願いします。ニュースピークでした。またディオで会いましょう。